未払いマインクラフト始めるよ。いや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 、挨拶は？ごめん挨拶尺取るの忘れてた。おいおいおいやる気あるのか？前回の ASMR から少しやる気ないわよね？今回も ASMR だよ。またかよ。てか当分 ASMR だね。はぁ、ならとっとと始めましょう。
終わったんだぜ。はあ。ようやく終わったのね。霊夢は寝てただけだろ。だってやることないし。一応見どころないか見てて欲しかったんだけど。まあいいか。それではパート6以上になります。見てくれてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。それでは、じゃあね。本当にこんなのでいいのかよ。これじゃただ倍速してるだけじゃない。案外気に入ってるんだけど、そりゃウプ主的には楽でいいかもだけどよ。こんなんじゃ視聴者ついてくれないんじゃない？こういう形もあるってことで、録画止まってない。嘘だろ。早く止め